はい、どうもこんにちは、川野です。今日はあまり知られていないテクニック、前ジャンプの距離を伸ばす方法を皆さんに教えたいなと思っています。また動画の後半では前ジャンプの距離を伸ばすことによってどのようなメリットデメリットがあるのかっていうのも話していきたいなと思ってます。前ジャンプの距離を伸ばすって聞くと、聞こえがいいですが、もちろんね、メリットだけではなくデメリットもちゃんとあります。世の中ね、そういう風にできてます。メリットだけじゃない、あちらを立てればこちらが立たずって感じですね。使い方合ってるか分かりませんが、それじゃあ早速前ジャンプの距離を伸ばす方法を教えていきたいなと思います。こちらのテクニック、やり方自体はめちゃくちゃ簡単です。本当に簡単、安心してほしい。スト5始めた1日目とかの人でも余裕でできちゃいます。ただね、使いどころは本当に難しいんですよね。そこがかなり上級者向け。まず前ジャンプの距離が伸びているかどうかっていうのを検証していきたいと思うんですが、前ジャンプの距離が本当に伸びたのかどうか分かりやすいように、ステージはザ・グリッド、いわゆるトレーニングモードステージを選びました。この下に灰色の線があるじゃないですか。この灰色の線でどんぐらい伸びたのかっていうのを判断してみてください。で、これ実際に自分でも試してみてほしいんですけど、まず自分のキャラを画面端まで連れていきます。まずもこういう風に画面端まで連れていくと。で、そして普通に前ジャンプします。これ普通に前ジャンプ。そしたら竜の左足が灰色の線の2本目ぐらいまでちょうど行ってますね。2本目行くか行かないかぐらい。これを覚えておいてください。ちなみになんですけど、そもそもの話、キャラによって前ジャンプの距離微妙に違うんで、そこは注意してください。竜は多分普通ぐらいかな、前ジャンプの距離。はい。そしたらいよいよ前ジャンプの距離を伸ばしてみます。本当に簡単です。前ジャンプで最高到達点に達する前にジャンプ攻撃を出すことです。つまり、ジャンプしてすぐにジャンプ攻撃を出すっていうことです。実際にやってみたいと思います。さっきのノーマル前ジャンプは灰色の線2本目までしか届くことができませんでした。いきます。どうでしょうか？灰色の線4本目以上行ってますね。4本目と5本目の間。明らかに前ジャンプの距離が伸びています。要はね、ジャンプしてすぐにジャンプ攻撃を出すことによって、前ジャンプの距離が伸びるということです。ちなみにこれ、キャラによって前ジャンプの距離の伸び方、全然違います。例えばちょっとララでやってみたいと思います。はい、まずは普通に前ジャンプをしたいと思います。おっとっとっと。なんか受付終了が。じゃあ普通に前ジャンプからやっていきたいと思います。はい。はい、灰色の線4本目っすね。そもそも前ジャンプの距離が竜より長いっすね。やっぱ竜は灰色の線2本目までしか行かなかったんで、ララは何もせずともとりあえず4本目までは行くと。で、ここからさらにジャンプ大キックを最高到達点に達する前に出してみたいと思います。そしたら行きます。さっきは4本目でした。行きます。どうですかこれ。これもう灰色の線どころか黒い線まで飛んじゃいました。灰色の線で言うならば、これ10本目まで飛んでますね。さっき竜はジャンプ攻撃を出したとしても、灰色の線2本分ぐらいしか伸びなかったんですが、ララはなんと6本分灰色の線伸びてます。結構ジャンプ攻撃の種類で伸びる距離って違ったりするんで、例えばジャンプ中パンでやってみたいと思うんですが、はい。ジャンプ中パンだと、灰色の線5本目と6本目の間ぐらいまでしか伸びないんですよね。たださっきもやったように、ジャンプ大キックでやると、10本目まで行くと。なので、結構試してみてください。ジキャラのどのジャンプ攻撃が一番距離伸びるかとか調べてみると面白いかもしれません。はい。そしたら動画の冒頭でも話しました通り、前ジャンプの距離を伸ばすことによって、どのようなメリット、デメリットがあるのかを話していきたいと思います。デメリットはもうすでに皆さんお気づきかと思いますが、ジャンプ攻撃を最高到達点に達する前に出しているんで、ジャンプ攻撃を相手にガードさせることができません。その頃にはもうジャンプ攻撃の持続が終わってるんですよね。なので、このようにスカってしまいます。
つまり着地硬直を簡単に刈られるんですよね。これがデメリットです。結構痛いデメリット。こんな感じでジャンプ攻撃が使っちゃうんで簡単に着地硬直を刈れるんですよ。これがデメリットです。結構痛いデメリット。しかしメリットもちゃんとあります。そうですね、この前ジャンプ伸ばし、適切な間合いというものがありまして、その適切な間合いで前ジャンプ伸ばししない限り一生デメリットしかないです。だから使い方がちょっと難しいんですよね。で、その適切な間合いなんですが、まあ、その間合いなんですが、おそらくこのぐらいが適切な間合いなんじゃないのかなと思います。覚えてください、この間合い。そしたらこの間合いで前ジャンプ伸ばしをすることによってどうなるのかをお見せしましょう。ここで普通にノーマル前ジャンプ攻撃をするとアッパーで対空されてしまうんですが、こんな感じで対空されちゃうんですが、なんと前ジャンプ伸ばしをすることによってアッパー対空を透かして、しかもアッパー対空の硬直中に確定を取ることができるんですよね。やっていきます。こんな感じ、普通に行くとこんな感じで対空されちゃうんですが、伸ばすことによってこんな感じで透かして確定を取れると。これなんと確定なんですよ。ただ桜の対空って強攻撃なんで硬直が長く確定しやすいんですが、中攻撃対空のキャラには確定間に合うかちょっと怪しいです。また昇竜拳対空のキャラには結構昇竜拳対空が使ってくれたりします。なので結構この前ジャンプ伸ばし、適切な間合いでやると強いです。またこれメリットがもう一つありまして、空対空に勝てるんですよね。なんでかっていうと、ジャンプ攻撃を早出ししてるんで当たり前なんですが空対空に勝てちゃうんですよ。やっぱり通常技対空のキャラってめくり飛びに対して結構無力で空対空するしかないんで、めくり飛びっぽい間合いでこの前ジャンプ伸ばしをするのもありです。こういう間合いでこういう風に逃げていくと。で、さっきも言いました通り、これは空対空に勝てるんですよね。しかもジャンプの距離が伸びるんでめっちゃ離れるじゃないですか。だから着地硬直も刈られづらいんですよね。それもメリットの一つです。僕的には一番どういうところでこの前ジャンプ伸ばしというテクニック使うべきかというと、やっぱり自キャラが画面端を背負っている時だと思いますね。画面端から絶対出ることができるし、仮にそこで着地硬直を刈られたとしても結局画面端からは出ることができるじゃないですか。なのでそこは刈られちゃってもいいかなって思います。まあ自分の体力とかスタンチとかとの兼ね合いもあると思うんですが、ケースバイケースってやつですね。というわけで、前ジャンプの距離を伸ばす方法という動画でした。意外に知らなかった人も多いんじゃなかったのかなと思います。先ほども言いましたけど、ジャンプ攻撃の種類によって伸びる距離全然違うんで、自キャラでどのジャンプ攻撃が一番距離伸びるのか試してみてください。まあ言うなればハイリスクハイリターンなテクニックですね。ただやっぱり適切な間合いでこれをしっかりとやることができれば、それは確実に勝率アップにつながると思いますので、ぜひおすすめしたいテクニックです。それでは今日の動画はここら辺で終わりたいと思います。よかったらチャンネル登録と高評価、 Twitter でのシェアなどお願いします。また見るダムで配信していますので、そちらのフォローもお願いします。バイバーイ。